池袋防災館第2部煙体験の模様をお送りいたします。山本さんに火事の時に大切なことを習いましょう。火事の時に怖いのは炎ではなくて煙なんです。煙を吸って動けなくなったらいいか。はい、こちらよろしいでしょうか。ちょっとこちらのお話聞いてください。火災が起きた時あなたはどうしますか。煙を発見してから数十秒間の行動が生きるか死ぬかの分かれ目です。煙は想像以上に速い動きをします。階段などを上昇する煙の速度は毎秒3メートルから5メートルです。横に進む速度は毎秒 0.5 メートルから1メートルで人間の歩く速さとほぼ同じです。煙は最初天井に上り、次に横へと広がり、次第に床の方へ降りてきます。建物に使われているさまざまな真剣剤などが燃えると、一酸化炭素などの有毒ガスを含んだ大量の煙が発生します。この一酸化炭素を吸うと、めまいや頭痛を起こし、そのまま吸い続けると意識不明に陥り、死に至ります。有毒ガスばかりでなく、物が燃えるには酸素が必要なため、酸欠症状を起こし、意識が朦朧として判断力を失い、煙に巻かれて死に至るケースも多く見られます。また、高熱の煙を吸い込むと、気道や肺が火傷をして呼吸困難に陥ります。最近の建物は気密性が高く、煙がこもりやすくなっており、気がついた時にはすでに煙に巻かれてしまい、逃げ出せなくなるケースも多くなっています。そして煙に包まれると真っ暗闇となり、不安が増し、恐怖心による精神的パニックを起こし、普通では考えられない行動をとってしまい、命を落としてしまいます。火災の際、安全に避難するにはどうすればよいのでしょう。服装や持ち物にこだわらず、できるだけ早く落ち着いて避難しましょう。子供やお年寄り、体の不自由な人がいたら最優先で避難させましょう。そのためには日頃から2つ以上の避難方法を考えて、いざという時慌てずに避難できるよう心がけましょう。煙の中を避難する時には姿勢を低くして、口と鼻をハンカチやタオルで覆い、決して慌てないことです。走ったりすると煙をたくさん吸い込んでしまいます。エレベーターは絶対に使ってはいけません。途中でストップしたら大変です。避難するときは火や煙の侵入を防ぐため、必ずドアを閉めてください。また安全な場所に避難したら絶対に物を取りに戻ってはいけません。命を落とした例がたくさんあります。煙から身を守るには、気がついてから数十秒間のあなたの冷静な判断と落ち着いた行動に全てがかかっています。駅の中、駅の中、デパートの中、火災になるとアナウンスがあります。火事です、避難してください。もう聞くと大体の方は逃げようと思ってドアを開けると、目の前に煙がバッときて余計パニックになりますが、煙というのは室内ではまず天井に上がって届きます。それから横に広がってだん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 下がってきます。ですから目の前に煙だらけでも下の方にはきれいな空気が残っています。そのきれいな空気を吸って煙を吸わないようにハンカチタオルがありましたら、鼻と口を覆って背を低くして逃げてください。背が高いと煙の中に顔を突っ込んで煙を吸ってしまいます。ハンカチタオルをお持ちでない方、マスクは OK ですが、ティッシュは出てます。ティッシュは、口の中水分ありますね。ティッシュを当てるとティッシュが水分吸って口に張り付いてしまって息ができなくなるんです。ハンカチタオル、マスク持ってなければ、帽子があったら帽子でも、なければスカーフ、マフラー、それもなければジャケットない、脱いでジャケットでも、それもなければ袖、裾、そうした布系のもので煙を吸わないようにしてください。これよりも背を低くして逃げてください。それではこの中どのようになっているか、ちょっとこちらご覧ください。この中はこのようになっているんです。はい、ビルを想定しております、ね、こちらのコーヒーショップ、こちらに皆様方は座っていただきます。
いくら座ってもコーヒーは出てきません、ね、どうなるかというと座ってるとこういう風になるんです。このアナウンスがあったらですね、もうすぐ煙がなくてもハンカチタオルを持ち出して、あの口を覆って背を低くして逃げてください。時々ね、煙が来るまでずっと待ってる方がいらっしゃるんですが、もうすぐ逃げてください。こうやって背を低くして、雨伝いに手を当てて、開いてるドアを開けて逃げていきますが、最後の人はそのドアを閉めながら閉めながら逃げてください。閉めることによって煙や炎を少しでもここでね、抑えることができます。よろしいでしょうか。この中を皆さん方は逃げなきゃいけない。ですから壁伝いに手を当てていかないと道がわからないんですね。で必ず、開けたドアを閉めながら逃げてください。今 4個もあります。左下ちょっと見てください。で何があるかというと、はい、エレベーターがあるんです。エレベーターを絶対利用して逃げないでください。電気系統ですね、入ったら最後停電して開かなくなるんです。蒸し焼き状態になりますので絶対エレベーターは利用しないでいただきたいと思います。必ずですね、あの出たら人数確認だけしてください。5人いたのに4人しか出てこなかったので非常に怖いな。火事です。火事です。火災が発生しました。落ち着いて避難してください。みんな来てますか？来てます。はい、3、4、5、6、はい、います。落ち着いて避難してください。ドア閉めて。煙で見えなくなる。煙が
今は逃げる時の目の高さ、こういうところもしくは床の中、低い位置に変わっているんです。それとですね、これは蓄電式といって、停電しても20分間地震の以降、皆さん電気のこと詳しくなりました、食べることできないんです。20分間しかつかない。それで今は蓄光式、シールみたいなのがペタッと貼ってます。昼間はシールが貼ってるなって感じ。真っ暗くなると蛍光塗料が増えて矢印をずっと示す、そうしたものに変わってますので、これを確認して逃げていただきたいと思います。実際の火災の場合、真剣剤燃えます、カーテン燃えます、パソコン燃えます、煙の中に有毒ガスが出ます。火災の煙3回するとなくなるくらい、とても毒性強いんです。最初そうでしょ、すごい刺激してうわーって大体困る、まだ意識もあります。2回目の煙、運動機能をやれてしまっても下に猫にうずくまって手を上げようと思っても上がりません、運動機能全部で。3回目の煙もなくなる、絶対煙を吸わないでください。それでね、できるだけビル系統は3分でほぼ煙が充満しますので、その前に逃げていただきたいんです。マンションもそうですが、焦げ臭い、どうしよう、あ、隣見たら誰もいない、こっち見ても誰もない、どうしよう、逃げられないね、慌てないでください。煙が充満してもきれいな空気残っている場所一箇所あるんです。ずーっと下、床上10センチ、このエリア、ここにきれいな空気残る。これを吸って逃げればいいんですが、ほふく前進、無理です。それでこれね、煙フードっていうビニール袋、ゴミ袋じゃありません。ゴミ袋は炭酸カルシウムですぐね燃えますよ。これね、煙フード耐熱150度まで始まる。うわー、逃げ遅れた、どうしよう、そうだ、下に消えなくて残ってた。でこれをすくってかぶって3分間持ってできます。誘導灯って逃げてた、こういったものもあるんですね。これでこれね、地震今体験しました、地震の後にも有効なんです。南三陸町まだライフライン届いておりません。水を大きなポリバケツで運んでます。ところが皆さん方、大きなポリバケツありません。これね、丈夫なので水がこんなに入っちゃうんです。ところが水こんなに入っちゃうと大体よしよし、こういう感じで運べない。じゃあどうすればいいか、空の段ボール箱、みかん箱に入れると両手で運べるんです。で全部空っぽになってこういったことができるというのを覚えていただきたいと思います。ちょっとしたことなんですけども、こういったものが防災グッズとして役立ちますので、皆様方にポイントいただきたいと思います、はい、それではですね、煙の体験こちらになりまして。